どうもアフロです。今回はインド南東部にあるアーンドラプラデーシュ州スタイルのカレーです。唐辛子の一大産地で刺激的な辛さの料理が多い地区です。それとポピーシードをコク出しやとろみ漬けとしてよく加えるのが特徴の一つとしてあります。めちゃくちゃ美味しいのでよかったら試してみてください。では調理ですが、まずはホールスパイスを香りが立つまでから入りします。焦がさず均一に熱が伝わるようにたまに揺すりながらやるとうまくできます。香りが立ってきたら火から外して冷ましておきます。冷ましている間に鶏肉を漬け込みます。一口サイズに切った鶏ももにヨーグルト、カイエンペッパー、ターメリック、塩を混ぜて漬け込みます。ヨーグルトに含まれる乳酸菌はプロテアーゼって酵素を出してタンパク質を分解してくれます。なのでお肉をヨーグルトにつけておくことで柔らかく仕上がります。15分もつけられればいいですが、もし時間が許すなら前日から仕込んでおくとより柔らかく食べられます。次はから入りして冷ましておいたホールスパイスをミルサーで粉末にしていきます。ミルサーはブレンダーやフードプロセッサーとは違って乾燥したものを細かくするのに特化しています。今回はポピーシードを砕きたかったので用意しました。毎回はめんどくさいんですが、たまにホールスパイスから引き立てのパウダースパイスでカレー作りをするとやっぱり楽しいですね。ミルサーがなければないで普通にパウダースパイスを使えばいいんですが、あると香りが段違いに仕上がってワンランク上のカレー作りができるのでおすすめです。口当たりが悪くならないようにしっかりと細かくなるまで1分ぐらいかけます。野菜の下準備もしておきます。玉ねぎをみじん切りに、青唐辛子とパクチーも小さく刻んでおきます。全部の下準備が終わったら加熱調理を始めます。フライパンに油をひいてみじん切りにした玉ねぎと青唐辛子を入れます。青唐辛子は辛いので好みで量を調整してください。僕はあんまり辛すぎるのはダメなので半分だけ使っています。着火して中火で炒めていきます。今回は飴色玉ねぎにはせず、縁が茶色くなったぐらいでニンニクと生姜を加えます。加熱して青臭さをなくします。ニンニクと生姜を炒め終えたらトマト缶を加えます。今回うちにトマト缶をこしたものしかなかったんですが、普通に開けてすぐのトマト缶で大丈夫です。加えたら中火で炒めます。1分ほど炒めて水分が軽く飛んだら漬けておいた鶏肉を加えます。全体を混ぜながら鶏肉の表面が白っぽくなるまで炒めます。鶏肉とヨーグルトに火が入ってきたら引き立て香りよしのパウダースパイスを加えます。しっかりとスパイスに火が入るように全体を混ぜながら炒めていきます。ダマがなくなるようによく混ぜて香りが立つまで炒めます。炒まったら水を加えてまたよく混ぜます。水が沸いてきたら弱火にして蓋をします。このまま10分煮込みます。煮込み終わったら一度味見をします。物足りなければ塩で調味したり、味やとろみが強ければ水を加えて伸ばしてください。味が整ったら仕上げに刻んだパクチーを加えて全体を混ぜます。これで完成なのでお皿に盛り付けていきます。アーンドラプラデーシュ州の主食はお米なので、ぜひ現地っぽくインディカ米と食べてみてください。今回僕はインディカ米の中でも香りのいいバスマティライスを用意しています。いただきます。ポピーシードって普段あんまり使わないスパイスが入ってて、ミルサーもいるのでちょっと作りにくいかもですが、めちゃくちゃ美味しいのでよかったら作ってみてください。ご視聴ありがとうございました。